こんにちは、よしみです。いつもリアクション動画をご覧いただきありがとうございます。42話、43話と続けて見てきているので、すでに私のメンタルは崩壊寸前なんですけれども、心をここで今一度強くしっかり持って44話をこれから見ていこうと思います。心がね、かなり動揺してきているので、ピルクル、ドリンクを、ピルクル400をね、では見ていこうと思います。なんだこの破壊の跡は。ジョセフたち来たんだ。コルク栓を抜いたようなこの綺麗な切り口は、ハドルたちが敵と遭遇した後だ。ジョタロウ、この扉をぶっ壊しよう。イギーはどこに行ったんだろう。はあ、ボルナレフ無事であってほしい。こんなのでは最後にはならないですよ。そう思ってます。第44話、悪空の正気、バニラアイス、その3。バニラアイスのダメージを受けてる。アブドゥルの手柄だ。そうなの、アブドゥル。やつはお前を突き飛ばした。守ろうとするのが当然なのにだ。そのことが招いた手柄だ。私が死ぬにはまだ時間がかかる。そのことが招いた手柄。時間がかかる。必ず仕留めてくれ。ああ。スタンドを届いたのに。助けやがって。行ったのに。ボルナルフには覚悟などないと。誇り高き魂などないと。だがスタンドとは魂の発露。イギーの魂は一人でに動いていた。動かずにはいられなかった。なんてこった。この音楽は抜け殻、やめてください。くしょう、俺の方が生き残っちまった。それはちょっと。おめえの言う通りだ。俺には悲しい友情があるぜ。助けるはずの意義に。確実にバニラアイスもダメージを負ってる。時間が経つと死ぬって言ってたし。しかった。俺はこいつのことが好きだったってことが今分かった。俺っていつもそうだ。いなくなって初めて分かるんだ。ひねくれたクソ犬と思ってたけれど、どんな人間にも懐かない突っ張ったおめえが好きだった。一遍も愛想を振りまかねえその性格は本当に誇り高いやつだったってことが今。クソ、その突っ張った性格のために。起き上がったよ。またボルナレフ、ボルナレフ。やはりな、バニラアイス。何か見切った。よし。一瞬でディオンの力で蘇ったんだもんね。血をもらったろ。話に聞いてたあれになりかけてたとは。そういうことか。ディオと同じ体質。うわぁ、口の中に剣を突っ込んだあたりから吸血鬼になりかけた。その時からか。でやってろ。もう人間じゃなくなったんだ。地獄でやってろ。
ハプズルとイギーが。幻覚だったのか。ハプズルとイギー死んじゃったの。これから俺は階段を登って。ハプズルとイギー死んじゃったの。悲しみで泣いて。よし。うん。たちが出発して以来、ついに43日目。数字9だ。まさか奥様、あの立ち食いそば屋に寄ろうというのではございませんでしょうね。どうよ、久しぶりのに。あんた、なんか亀持ってるけど。とんでもない奥様、あれは急ぎ、ジョースターのあろうお方が。うるさいね。しておきましょう。いいわい。このことは言ってないのですか。まだ言っておりません。スタンドという見えるものだけに見えるエネルギーにホリーさんの肉体は反応し、スタンドは見えません。しかし思想というものは会った瞬間感じるものです。思想。早く話して数字。今ローゼス頑張って。この奇妙な食材の自動販売機も。仲の向かいローゼス、聞いてあげて数字。数字。ローゼス、うわ、本気出した。ローゼス強いんだね。せなかった。お嬢様があと数日で死ぬなんて。早く言って。言わなかったらもっとショック受けちゃうよ。しまった。空城艇が見えてくる。知らないまま行くのか。もう私には分かっています。分かってるの。私の娘の命が危ないの。するとオリーはいつも明るく気丈に振る舞っていました。やっぱり気がついてたんだね。ちょっと家族分かったの。娘と夫にとても大変なことが起こっているって。分かってる風でしたもんね。電話した時、ジョータローと電話してる時ね。取り除くためエジプトへ行きましたが、お嬢様に我々がして差し上げられることが何もなくて。ソリーのためにしてやれることが一つだけあるわ。空城家。ホリー。はあ。ホリー。お母さん。ローゼ、娘のためにできること、それは信じることです。50年昔、イタリアであの人と知り合って以来。期待を裏切られたことはただの一度としてありません。あの人は一度やると決意したら必ずやり遂げる人です。そうですね。ジョータローとジョセフを信じるのよ。お母さん。ジョー様。ローゼス、同じ気持ちですよ今。まだいるの。この俺を抜け作だなんて呼びやがって。逆にやられちまったな、てめえたちだ。無理だ。うわぁ。って引っ込んでろよ。あおい。うわぁ。はぶられてる。余計なことをしてみろ。俺だ。抜け作扱いされてる。ちょっと待って。右前方に何かいる。女だ。格好が吸血鬼のそれだったね。本当に味方なのですか。本当に。ただし
正義の味方だ。ちょっと容赦ない。あ、抜け作さん。逆にするんだな。おい抜け作、リオの部屋はどこ。抜け作って呼ばれた。ジョータロー、再起不能にするなよ。案内させよ。思いっきり試してみよう。オーマイガー。オーマイガー。あぶなあぶなが。ああ。大暴れしちゃった。日が沈んじまう。確かに。なかなかいいカーテン生地じゃねえか。あ、飛んだり跳ねたり動けるぜ。痛みはあるが気にしたりへこたれてる暇はない。ポルナレフ。ポルナレフ。久しぶりだな。ディオ。ポルナレフ。はい、バニラアイスとのね対決が終わって、アブドゥルとイギーが死亡っていうねメッセージがしっかりと出ていましたけれども、まあ本当に悲しんでいる間もなく、場面はね数字級たちの日本の場面に変わって、悲しんでるね間もなく展開は次へ次へと、まあ、進んでいくわけなんですけれども、なんとなくそうですね、ストーリーのね最後でポルナレフが一番最初にディオの部屋にたどり着いてしまっていたので、まあ、まだこの戦いは本当に全部終わってみないと何をどうっていう風に言うことも難しいんですけれども、本当に何が起こるかわからないのが、まあ、ジョジョのストーリーなので、アブドゥルやイギーに対しての思いも含めて、3部が最終的な、まあ、完結をね迎えるまではちょっといろいろ心に思いも留めておきながら引き続き見ていきたいなと思っております。ぜひグッドボタンやコメント、そしてチャンネル登録もお待ちしております。それではまた次回です。